当てて次を動く3人目を使うっていう。あ、来ました、ね、さあここはかわしてクロス、こぼれた、柏クロス入った、ヘディングシュート、先制点広島、本当に全員が意識してましたよね、このシーンもそうですけども、その前のシーンからやはりワントップの皆川選手をターゲットにして全員がそこをめがけてプレーした、それがゴールにつながりましたよね、はい、今季2点目皆川です、ルーキーの皆川が決めました。